まず1点目でありますけれども、本日、骨太方針が2020が閣議決定される予定だということでありますが、医療については、新型コロナ感染症対策を着実に行っていき、将来にわたる国民の健康安心を守るためにも、医療機関の経営基盤強化に向けた一層の対応も求められているというふうに考えております。病院団体の調査等によれば、医療機関の4月、5月の経営状況が悪化をしているというふうに認識をしております。資金繰り支援と合わせて、第2次補正予算等も活用して、医療機関に対する感染拡大防止等の支援事業や、医療従事等への医療資金の支援に向けて、今、鋭意準備を進めているところでありますけれども、支援策については、医療機関向けのパンフレット、あるいは支援メニューのポイント資料も使って、医療現場の方に分かりやすくお伝えをしていくということとともに、医療機関ごとにどのぐらいの支援額が受けれるのかということを知っていただくことが大事だということで、今、順次、それぞれの医療機関にお伝えをさせていただいているところであります。こうした作業を通じて、一日も早くですね、こうした支援がまず届くように努力をしていきたいと思っておりますが、それに加えて、現在、新規の感染者数の増加、感染者数が増加しているということなども踏まえてですね、引き続き6月以降の医療機関の経営状況を把握をし、予備費を活用した緊急包括支援交付金の増額なども含めてですね、必要な措置について検討を進めていきたいというふうにまず考えております。それから2点目でありますが、接触確認アプリでありますけれども、陽性者として登録するために必要な処理番号の発行、7月11日から一時的に停止をしておりましたけれども、アプリの修正版がそれぞれというのは、いわゆるiOS と Android について、終わり、リリースをいたしました。それを踏まえて、7月15日から処理番号の発行を再開したところであります。現在、6月19日から1ヶ月間、施行版として出させていただいておりますが、その間においても、7月16日時点で約726万件のダウンロードをしていただいているところであります。また、16名の方に陽性者としてアプリに登録をいただき、陽性者と接触した方が通知を受け取られているという状況になります。自らがこうした陽性ということで、療養をしなければいけないという状況の中にもかかわらず、感染拡大防止のためにアプリに登録をいただいている、陽性者としての登録をいただいていることに対して、心から感謝を申し上げたいというふうに思います。従前から申し上げておりますけれども、このアプリは、自分たちのみならずみんなのための感染拡大防止を行っていくためのものであり、まさにみんなで安心を作り上げていくシステムそのものであるというふうに思います。個人情報保護等についても万全な措置を講じているというふうに考えております。多くの方々に引き続きご利用いただけるように、また感染が確認された方については、感染拡大防止のためにもご協力をいただくことについて、さらに協力にお願いをしていきたいというふうに考えております。なお、これまではダウンロードだけの数字でありましたが、今後は陽性登録者件数についてもホームページでお知らせをしていきたいというふうに考えております。3点目でありますけれども、検査に関してなります。本日より無症状の方に対する唾液を用いた PCR 検査および抗原定量検査を活用できることとしております。唾液を用いた検査、これまで発症が9日以内の有症者等について認められておりましたが、無症状の方で用いることができるかどうか、確認作業を行ってまいりました。鼻咽と拭い液を用いた PCR 検査と唾液を用いた検査を比較する調査研究を行ってまいりましたが、両者において高い比率を確認することができました。唾液による検査、実はこういうところに唾液を出していただくことになりますけれども、大体 2、3cc 出していただく。で、実はこの容器はもうすでにいろんなところで必ずしもこういう形ではありませんけれども、
要するに滅菌されていて封ができればいい、こういう容器でありますから、ここに 2,3cc 出していただいて、そこで多少処理をする場合、あるいはこのまま検体を分析機関に送っていただく、いくつかやり方がありますけれども、それによって対応できるということで、これまでは咽頭にこうして拭い液を取ってという作業に比べるとですね、これは唾液だけということでありますから、現場の負担もですね、相当軽減できるものというふうに考えております。で、実際の機器は試薬も含めてですね、現在の咽頭拭い液における試薬がこれにおいてもそのまま使えるということでありますので、ということもあります。また抗原定量検査では、線量分析器がある場合は迅速な診断が可能、分析そのものは30分程度という少々ですけれども、ということであります。今ビジネストラックなどの国際的な人の往来再開に向けた段階的措置の中で、唾液 PCR 検査などの代替的な検査方法の導入等をはじめ、検査能力体制を拡充するとされていたところでありますが、今回これでやれるということになりますから、そうした検査能力の体制拡充にも資するものというふうに考えておりまして、早速検疫等においてですね、活用していきたいというふうに考えております。また抗原の簡易検査についてお手元資料があると思いますけれども、の3つ目の抗原検査簡易キットのところであります。一番右のラインのところは3つ×がついておりますが、その一番上の×、いわゆる優勝者に対する、特に発症から9日目以内に対しては、今、企業においてですね、唾液でもできないかということで、鋭意開発が進められているというふうに承知をしております。それが結果を踏まえ、また我々もそうしたものも取り組みながらですね、検査能力の拡充をさらに図っていきたいと思います。それから2点目ですけれども、行政検査の対象者の範囲について、改めて確認をさせていただきました。これまでも医師が必要と認める場合や、濃厚接触者に対し、感染症法に基づく行政検査を行ってまいります。お手元資料の最終ページにつけている資料の関係でありますが、こういった行政が行う検査の範囲について、7月14日アドバイザリーボードでもご議論いただき、これまでは濃厚接触者については明確に視していたわけでありますが、さらに地域や集団組織において検査を行う必要性が高いと考えられ、かつクラスター連鎖が生じやすいと考えられる状況にあると、保健所長が認める場合についても行政検査を行う、したがって公費の負担で行っていくということになるわけですが、を明確とさせていただきました。例えば、特定の地域の接待を伴う飲食店などで感染者が多く発生している場合、あるいは高齢者施設でクラスター連鎖が生じやすい状況にある場合など、こうした場合には幅広く行政検査ができるということを明確にさせていただきました。なお、こういった者について、要するに濃厚接触者以外の今回の措置によって検査をされる者に対しては、検査結果が陰性の場合は、濃厚接触者の場合には14日間の健康観察を求めますが、今回は14日間の健康観察は求めず、検査後2週間以内に健康状態が悪化したときには、速やかに報告するようですね、注意を促すともに、報告があったときには、速やかに再検査等の対応を行うということにしているところであります。それから3点目でありますけれども、行政検査の実施に関する契約、これは医療機関と都道府県が契約をするということでありますけれども、この契約がなかなか進まなく、検査が行うことができないという声が聞かれているところであります。このため、都道府県と医療機関、契約を締結される事務負担を軽減をし、柔軟かつ積極的な契約締結を促すことといたしました。具体的には、契約を希望する医療機関が都道府県ごとに対して、検査を実施するための要件、例えばその動線を分けるということを、これまでいちいち確認をしなきゃいけなかった。もうこれに対しては、医療機関がちゃんとやっておりますということを表明していただければですね、その表明をもって、契約締結を行うこともできますということを明確に示していきたいと思っております。これは近々通知もさせていただき、それぞれ医療機関側、また都道府県側にもしっかりと徹底をすることによって、多くの機関がですね、こうした今回、無症状も唾液を使った検査ができるようになりましたので、幅広く検査ができる体制をさらに進めていきたいというふうに考えております。